日本語カフェへようこそ。大家好，我是来自日本的 Hello 老师。我发现有些学生要表达看医生这个事情的时候，直接把中文翻成日文说医生見る，这样说正确吗？其实不可以，因为医生見る就是看到医生，有可能是远远的看到他，连说话都没有跟他说。那如果说医者に会う怎么样呢？这样也是不行的，因为会う可能是碰到他，可能不是因为你生病的关系，所谓的看医生。那到底日文的看医生怎么说？其实很单纯，単純です。病院へ行く，或者病院に行く都可以。但是日文还有另外一种比较高级一点点的说法，我们等一下会讨论这个。另外呢，规模比较小一点的诊所跟大医院怎么分？还有，如果你的身体某个部分酸痛，这个酸日文怎么说？我们今天会学习这些重点哦。那我们先看看一个老师跟学生的对话，请大家一边看一边想一下，这位奥桑会讲错很多地方，到底哪里讲错呢？然后怎么样说会比较正确呢？じゃあ見てみましょう。スタート。先生、私は昨日医者さんを見ました。へえ、どこで見たんですか？もちろん医院で看病しました。え、じゃあご家族は入院しているんですか？いいえ、家族は元気ですよ。家族じゃなくて私ですよ。ああ。王さんが病院に行ったんですね。調子が悪いんですか？はい。最近背が酸っぱいんです。え？酸っぱい？ちょっとわけがわからないな。はい、わかりましたか？这位王さん到底哪里讲错呢？然后怎么样说会比较正确呢？どうぞ。先生。私は昨日医者さんを見ました。果然，这个学生把看医生说成医者さんを見ました。请问，除了見ました有错误之外，有没有其他不正确的说法呢？是的，医者さん这个说法是非常奇怪的说法。如果医者后面要加さん的话，前面也一定要加お。绝不可以只加其中一个而已，所以不是要说医者，就要说お医者さん。へえ、どこで見たんですか？もちろん医院で看病しました。在这里，奥桑说看病しました。中文的看医生跟看病虽然是差不多一样的意思，但是日文的看病する。跟中文看病是截然不同的，看病する就是照顾病人的意思。比方，如果你的小孩生病，需要由你来照顾，你会说子供を看病する。え、じゃあご家族は入院しているんですか？老师一开始听奥さん说看病しました，就以为他昨天照顾生病的家人，所以有点惊讶地说ご家族は入院しているんですか？我们在别的影片里也有讨论过这个残体的动词加んですか，有时候表示好奇、惊讶、怀疑、责怪。いいえ、家族は元気ですよ。家族じゃなくて私ですよ。ああ、王さんが病院に行ったんですね。調子が悪いんですか？就好像老师问的一样，我们日本人问对方身体情况如何的时候，就会常常用到調子这个词。所以調子はどうですか？就等于体の調子はどうですか？可是体の这个部分往往会被省略。はい。最近背が酸っぱいんです。第一，背部的日文怎么说？其实一定要说成背中，不然如果只说背而已的话，对方可能会以为你在说身高的事。记得个子很高的日文怎么说？对，
是背が高い。那现在背部很酸，日文怎么说？其实日文里有两种酸痛的说法。如果是由于你一直保持同一个姿势而背部僵硬，可以说背中が凝っている。那肩膀僵硬呢？就是肩が凝っている。如果你的酸不是那种僵硬的酸，而是由于疲累感觉麻麻的那种，就可以说だるい，一形容词。比方如果你整天走路你的脚会很酸，这个时候我们会说足がだるい。え？酸っぱい？ちょっとわけがわからないな。老师最后说わけがわからないな。わけ这个词是道理的意思，所以わけがわからない就是完全不明白这个道理，一头雾水的意思。更直接更口语化的说法是わけわかんない，只是わけわかんない这个说法有点太直接。はい、どうでしたか？わかりましたか？那我们再给这位オーさん一次机会，看他这次说的顺不顺。どうぞ。オーさん、調子が悪いんですか？はい、大したことはないんです。最近ずっと背中がだるかったので、近所のお医者さんに見てもらいました。オーさん说、大したことはないんです。大したこと是指很严重的事。通常后续的部分都是否定形式的动词，所以大したことはない，就是没什么大不了的事的意思。你有没有发现王さん这次用了另外一种看医生的日文？在中文里面的看医生是病人看医生，但是日文里的見る其实也可以写成見る，这跟診察する是一样的。所以日文的看医生严格来说是请医生看诊，医生看诊就是医者が患者を見る。那么请医生看诊的话呢，就是医者に見てもらう，某某人に动词贴形加もらう，代表请某某人做某件事。所以看医生其实也可以说成お医者さんに見てもらう。それで大丈夫だったんですか？はい、お医者さんはただの疲れだと言っていました。それは良かったですね。ハルクリニックという病院なんですが、先生がとても親切なのでおすすめですよ。そうなんですか。じゃあ今度何かあったら行ってみます。日本的很多诊所的名称都是某某クリニック或者医院，代表比较小规模的医院。其实大规模医院才会称为某某病院。所以中文的医院跟日文的医院给人的印象就不太一样。はい、わかりましたか？所以我们刚刚讨论过看病する绝不是看病的意思，而是陪伴和照顾一个病人。いいですか？那顺便讲一下探病怎么说呢？探病就是お見舞いに行く，听过吗？お見舞いに行く。比方说如果你的朋友山田さん住院，所以你要跟你的朋友说要不要一起去探望山田さん。那日文怎么说呢？一緒に山田さんのお見舞いに行きませんか？请留意，日文会说某某人のお見舞いに行く，覚えてくださいね。另外，还记得酸痛怎么说吗？比方说肩膀僵硬那种的酸痛的话，是肩が凝っている，对不对？肩が凝っている。可是另外一种，如果你一直提很重的东西，然后你觉得手很酸，这个时候怎么说？手がだるい，对不对？所以日文有两种酸痛哦，凝っている跟だるい，好吗？最后他们的对话当中
有一个推荐这个词，还记得吗？就是おすすめです，对不对？じゃあもしまだ見ていなかったらこちらの動画もおすすめですのでぜひ見てくださいね。じゃあまた日本語カフェで会いましょう。春でした。